最後まで動画を見てくれてありがとうございました。この動画が少しでもいいなと思ったら、チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。おすすめの動画も載せているので、ぜひ見てみてください。ってことで、バイバーイ。